東洋の秋、芥川龍之介。俺は日比谷公園を歩いていた。空には薄雲が重なり合って、地平に近い木々の上だけ、わずかにほの青い色を残している。そのせいか、秋のこの間の道は、まだ夕暮れが来ないうちに、砂も、石も、枯れ草もしっとりと濡れているらしい。いや、 道の右左に枝を差し交わせた鈴掛けにも、露に現れたような薄明かりが、やはり黄色い葉の一枚ごとに、かすかな陰影を交えながら、物憂げに漂っているのである。俺は塔の杖を小脇にして、火の消えた葉巻を加えながら、別にどこへ行こうというあてもなく、寂しい散歩を続けていた。 その嘘寒い道の上には俺以外に誰も歩いていない。道を差し挟んだ鈴懸もひっそりと黄色い葉を垂らしている。ほのかに霧のかかっている行く手の木々の間からはただ噴水のしぶく音が百年の昔も変わらないようにおやみないさざめきを送ってくる。その上今日はどういうわけか公園の外の街の音も まるで風の落ちた海のごとく、少状とした小立の向こうに静まり返ってしまったらしい。と思うと、鋭い鶴の声が、しめやかな噴水の響きをあして、遠い林の奥の池から、一二度高く空へ上がった。俺は散歩を続けながらも、言いようのない疲労と倦体とが、 重たく俺の心の上にのしかかっているのを感じていた。寸刻も休みない売分生活。俺はこのままたった一人、悩ましい俺の創作力の空に、虚しく黄昏の近づくのを待っていなければならないのであろうか。そういううちにこの公園にも次第に黄昏が近づいてきた。俺の行く道の右左には、苔の匂いや、 落ち葉の匂いが混じった土の匂いと一緒にしっとりと冷たく動いている。その中に薄甘い匂いのするのは人知れずこの間に腐ってゆく花や果物の香りかもしれない。と思えば道端の水たまりの中にも誰が摘んで捨てたのか青ざめたバラの花が一つ土にもまみれずに匂っていた。 もしこの秋の匂いの中に、コンを重ねた俺自身を名残なく浸すことができたら、俺は思わず足を止めた。俺の行く手には二人の男が静かに高帽器を動かしながら、路上に明るく散り乱れた鈴懸の落ち葉を吐いている。その鳥の巣のような髪といい、ほとんど肌も覆わない 薄墨色のやれ衣といい、あるいはまた獣にも曲がいそうな手足の爪の長さといい、言うまでもなく二人とも、この公園の掃除をする妊婦の類とは思われない。のみならず、さらに不思議なことには、俺が立って見ている間に、どこからか飛んできたカラスが二三羽、さっと大きな輪を描くと、 木年と砲儀を使っている二人の肩や頭の上へ先を争って舞い下がった。が二人は依然として斎上に秋をまき散らした鈴掛けの落ち葉を吐いている。俺はおもむろに首巣を返して火の消えた葉巻を加えながら寂しい鈴掛けの間の道を元来た方へ歩き出した。が 俺の心の中には、今までの疲労と倦体との代わりに、いつか静かな喜びが、しっとりと薄明るく溢れていた。あの二人が死んだと思ったのは、憐れむべき俺の迷いたるに過ぎない。観山実徳は生きている。英語の流点をけみしながらも、今日、なお、この公園の鈴かけの落ち葉を描いている。 あの二人が生きている限り、懐かしい古東洋の秋の夢は、まだ全く東京の街から消え去っていないのに違いない。売文生活に疲れた俺をよみがえらせてくれる秋の夢は。俺は塔の杖を小脇にしたまま気軽く口笛を吹き鳴らして、鈴鹿けの葉ばかりきらびやかな日比谷公園の門を出た。 山実徳は生きている」と口の中に一人つぶやきながら大正9年3月。